3、 K のおじさんは音羽の境屋に出向いて女の奉公人の出入り帳を調べた。代々の出入り先であるから、境屋から尾形の屋敷へ入れた奉公人の名前はことごとく帳面に記されてあるはずであった。尾形の言った通り、最近の帳面にはおふみという名を見出すことができなかった。3年5年10年とだんだんに遡って調べたが、お冬、おふく、おふさ、すべて、ふの字のつく女の名は一つも見えなかった。それでは、事業所の方から来た女かな。そうは思いながらも、おじさんはまだ強情に古い帳面を片端から食ってみた。酒屋は今から30年前の火事に古い帳面を焼いてしまって、その以前の分は、一冊も残っていない。店にあらん限りの古い帳面を調べても、30年前が行き止まりであった。おじさんは、その行き止まりに突き当たるまで調べ尽くそうという意気込みで、すすけた紙に残っている薄墨の筆の跡を根気よくたどっていった。帳面はもちろん、尾形家のために特に作っているわけではない。酒屋出入りの主屋敷の分は、一切集めて横閉じの厚い一冊に書き留めてあるのであるから、尾形という名をいちいち拾い出していくだけでも、その面倒は容易でなかった。ことに長い年代にわたっているのであるから、筆跡も同一ではない。折れ釘のような男文字の中に、糸くずのような女文字も混じっている。ほとんど金ばかりで、子供が書いたようなところもある。その折れ釘や糸くずの混雑を丁寧に見分けていくうちには、こっちの頭も目もくらみそうになってきた。おじさんもそろそろ飽きてきた。面白ずくでとんだことを引き受けたという後悔の念も刻してきた。これは江戸川の若旦那、何をお調べになるんでございます？笑いながら店先へ腰をかけたのは、30前後の痩せぎすの男で、島の着物に島の羽織を着て、誰の目にも生地の肩着と見える町人風であった。色の浅黒い、鼻の高い、芸人か何ぞのように表情に富んだ目を持っているのが、彼の細長い顔の著しい特徴であった。彼は神田の半七という岡っ引きで、その妹は神田の明神下で時和の師匠をしている。K のおじさんは時々その師匠のところへ遊びに行くので、兄の半七とも自然懇意になった。半七は岡っ引きの仲間でも、幅利きであった。しかし、こんな家業のものには珍しい正直なさっぱりした江戸っ子風の男で、御用を重ね来て弱い者をいじめるなどという悪い噂はかつて聞こえたことがなかった。彼は誰に対しても親切な男であった。相変わらず忙しいかね、とおじさんは聞いた。へえ、今日も御用でここへちょっと参りました。それから、二つ三つ世間話をしている間に、おじさんはふと考えた。この半七ならば、秘密を明かしても差し支えはあるまい。いっそ何もかも打ち明けて、彼の知恵を借りることとしようかと思った。御用で忙しいところを気の毒だが、少しお前に聞いてもらいたいことがあるんだが、と、おじさんは左右を見回すと、半七は快くうなずいた。なんだか存じませんが、ともかくも伺いましょう。おい、おかみさん、2階をちょいと借りるぜ。いいかい？彼は先に立って、狭い2階に上がった。2階は6畳一間で、薄暗い隅には、つづらなどが置いてあった。おじさんも、後から続いて上がって、尾形の屋敷の奇怪な出来事について、詳しく話した。どうだろう。うまくその幽霊の正体を突き止める工夫はあるまいか。幽霊の身元が分かって、その法事供養でもしてやれば、それでよかろうと思うんだが。まあ、そうですね。と、半七は首をかしげて、しばらく考えていた。ねえ、旦那。幽霊は、本当に出るんでしょうか？さあ。と、おじさんも返事に困った。まあ、出るというんだが、私も見たわけじゃない。半七は、また黙ってタバコを吸っていた。
その幽霊というのは武家の召使いらしい風をして水だらけになっているんですね。早く言えば皿屋敷の大きくをどうかしたような形なんですね。まあそうらしい。あのお屋敷では草草子のようなものをご覧になりますか？と半七は出し抜けに思いもつかないことを聞いた。主人は嫌いだが奥では読むらしい。じきこの近所の田島屋という貸本屋が出入りのようだ。あのお屋敷のお寺は？下屋の上円寺だ。上円寺？へえ、そうですか。と半七はにこりと笑った。何か心当たりがあるかい？尾形の奥様はお美しいんですか？まあいい女の方だろう。年は21だ。そこで旦那いかがでしょう？と半七は笑いながら言った。お屋敷方のお内輪のことに私どもが首を突っ込んじゃ悪うございますが、いっそこれは私にお任せくださいませんか。2、3日のうちにきっと拉致を開けてお目にかけます。もちろんこれはあなたと私だけのことで、決して他言はいたしませんから。 K のおじさんは半七を信用して万事を頼むと言った。半七も受け合った。しかし自分はあくまでも影の人として働くので、表面はあなたが探索の役目を引き受けているのであるから、その結果を大畑の屋敷へ報告する都合上、ご迷惑でも明日からあなたも一緒に歩いてくれとのことであった。どうで暇の多い体であるから、おじさんもすぐに承知した。商売人の中でも腕利きと言われる半七がこの事件をどんなふうに扱うかと、おじさんは多大の興味を持って明日を待つことにした。その日は半七に別れて、おじさんは深川のあるところに開かれるホックの運座に行った。その晩は遅く帰ったので、おじさんは明日の朝早く起きるのがつらかった。それでも約束の時刻に約束の場所で半七に会った。今日はまずどこへ行くんだね？貸本屋から先へ始めましょう。二人は音羽の田島屋へ行った。おじさんの屋敷へも出入りをするので、貸本屋の番頭はおじさんをよく知っていた。半七は番頭に会って、正月以来かの小畑の屋敷へどんな本を貸し入れたかと聞いた。これは帳面にいちいち記していないので、番頭も早速の返事に困ったらしかったが、それでも記憶の中から繰り出して2、3種の読み本や草草子の名を並べた。その他に薄墨草子とかいう草草子を貸したことはなかったかね？と半七は聞いた。ありました。確か2月頃にお貸し申したように覚えています。ちょいと見せてくれないか？番頭は棚を探して2冊続きの草草子を持ち出してきた。半七は手に取ってその下の巻を開けてみていたが、やがて7、8丁あたりのところを繰り広げてそっとおじさんに見せた。その挿絵は武家の奥方らしい女が座敷に座っていると、その縁先に腰元風の若い女がしょんぼりとうつむいているのであった。腰元はまさしく幽霊であった。庭先には柿翼の咲いている池があって、腰元の幽霊はその池の底から浮き出したらしく、髪も着物も無事らしく濡れていた。幽霊の顔や形は女子供を怯えさせるほどにものすごく描いてあった。おじさんはぎょっとした。その幽霊のものすごいのに驚くよりも、それが自分の頭の中に描いているおふみの幽霊にそっくりあるのに脅かされた。その草草子を受け取ってみると、下題は身辺薄墨草子、為永瓢鳥作と記してあった。あなた借りていらっしゃい、面白い作ですぜ、と半七は例の目で意味あり厳しでした。おじさんは2冊の草草子を懐に入れてここを出た。私もその草草子を読んだことがあります。昨日あなたに幽霊のお話を伺った時に、ふいとそれを思い出したんですよ、と往来出てから半七が言った。してみるとこの草草子の絵を見て怖い怖いと思ったもんだから、とうとうそれを夢に見るようになったのかもしれない。 いえ、まだそればかりじゃありますまい。まあ
これから下へ行ってごらんなさい。と、半七を先に立って歩いた。二人は安藤坂を登って、本郷から下への池の旗へ出た。今日は朝からちっとも風のない日で、暮春の空は青い玉を磨いたように晴れて輝いていた。日の宮倉の上には、トビが眠ったように止まっていた。少し汗ばんでいる馬を急がせてゆく。遠乗りらしい若侍の陣笠のひさしにも、もう夏らしい日がキラキラと光っていた。小畑が菩提寺の上円寺は、かなり大きい寺であった。門を入ると、山吹がいっぱいに咲いているのが目についた。二人は住職に会った。住職は四十前後で、色の白い、ひげの跡の青い人であった。客の一人は侍、一人は御用聞きというので、住職も、粗略には扱わなかった。ここへ来る途中で、二人は十分に打ち合わせをしてやるので、おじさんはまず口を切って、大畑の屋敷には、この頃怪しいことがある、と言った。奥さんの枕元に、女の幽霊が出ると話した。そうして、その幽霊を退散させるために、何か、カジキ等の術はあるまいか、と相談した。住職は黙って聞いていた。して、それは殿様奥様のお頼みでござりまするか、またはあなた方のご相談でござりまするか、と住職は事情をつまぐりながら不安らしく聞いた。それはいずれでもよろしい。とにかくにご承知くださるか、どうでしょう。おじさんと半七とは鋭い瞳の光を住職の顔に投げつけると、彼は青くなって少し震えた。修行の浅い我々でござれば、果たして既得のあるなしはお受け合い申されぬが、ともかくも一心を凝らして特雑の祈祷をつかまつるといたしましょう。なり分お願い申す。やがて自分時だというので、念の入った精進料理が出た。酒も出た。住職は一杯も飲まなかったが、二人はたらふくに飲んで食った。帰るときに住職は、おかごでも申し切るのでござるが、と言って、紙に包んだものを半七にそっと渡したが、彼は突き戻して出てきた。旦那、もうこれでよろしゅうございましょう。和尚め、震えていたようですから。と、半七は笑っていた。住職の顔色の変わったのも、自分たちに丁重な地層をしたのも、無言のうちに彼の幸福を十分に証明していた。それでも、おじさんは、まだよく腑に落ちないことがあった。それにしても、小さい子がどうして、文が来た、なんて言うんだろう。わからないね。それは私にもわかりませんよ。と、半七はやはり笑っていた。子供が自然にそんなこと言う気遣いはないから、いずれ誰かが教えたんでしょうよ。ただ、念のために申しておきますが、あの坊主は悪いやつで、延命院の二の舞で、これまでにも悪い噂がたびたびあったんですよ。それですから、あなたと私が押しかけて行けば、こっちで何も言わなくても、先方はすでに傷で震え上がるんです。こうして釘を刺しておけば、もうつまらないことはしないでしょう。私のお役はこれで済みました。これから先は、あなたのお考え次第で、大畑の殿様へは、よろしきようにおなしなすってくださいまし。では、これでごめんをこうもります。二人は池の旗で別れた。